こんばんは。6月2日火曜日のニュースをお伝えします。はじめに今日の主な内容です。北京の小中学校は1日授業を再開し、40万人の生徒が学校に戻りました。中国全土の子どもたちは6月1日の国際子どもの日を祝いました。そして後半はトップハイライトのコーナーです。習近平総書記はこのほど海南自由貿易港の建設について重要な指示を出しました。外交部の趙立堅報道官は1日、ここ最近アメリカは契約不履行や脱退の行動に熱中し、国際社会から非難を浴びていると述べました。以上が今日の主な内容です。現在北京市の中学3年生、高校3年生はすでに登校を再開しています。それに続いて北京市は1日、1000校以上の小中学校40万人の生徒が学校に戻りました。高校3年生が4月、中学校3年生が5月に登校再開したのに続き、1日、北京市の小学6年生、中学1年と2年生、高校1年と2年生の合わせて40万人が学校に戻りました。北京大学附属小学校では7時30分から入校を始めました。校門に入るところから子どもたちが集まるのを防ぐため、1メートルの距離を保つ対策を取っています。その後は赤外線温度計が装備された2つのチェックポイントを通過し、正常な体温の子どもたちは3つの異なる方向からそれぞれの教室に入っていきます。午前8時、今学期の最初の授業が始まりました。最初の授業では、新型コロナ肺炎、その他感染症の予防と抑制に関する知識を中心に行いました。小学4年生と5年生の登校再開は6月8日になる予定です。そして1年生、2年生、3年生については、学校側が戻る準備の最中だということです。中国全土の子どもたちはここ数日、さまざまな祝賀行事に参加して、6月1日の国際子どもの日を祝いました。中国東部江西省新宇市では、地元の幼稚園の子どもたちが新型コロナウイルスへの戦いに参加した英雄たちに敬意を表するため、先生と一緒に長さ30メートルの絵を描きました。同じく中国東部山東省青州市にある学校の生徒は、地元の警察官による安全教育の講義に興味深く聞き入りました。講義では漫画のキャラクターに扮した2人の婦人警官が自己防衛をテーマにダンスを教えました。安徽省黄山市にある学校の教師は、子どもたちとスポーツイベントを行い、楽しい国際子どもの日を過ごし、中国北西部甘粛省平陵市の小学校では生徒たちが幸せをテーマに絵を描きました。続いてはトップハイライトのコーナーです。習近平中国共産党中央委員会総書記はこのほど海南自由貿易港の建設について重要な指示を出しました。習総書記はその中で、海南で自由貿易港を建設することは、共産党中央が国内と国際という2つの大局に着眼して、中国の特色ある社会主義のイノベーションによる発展戦略の推進に向けた重要な戦略的意思決定であり、中国の新時代の改革開放プロセスでの大きな出来事でもあると述べました。アメリカ政府による WHO 世界保健機関脱退の決定に対して、外交部の趙立堅報道官は1日、北京での記者会見で、ここ最近アメリカは契約不履行や脱退の行動に熱中し、国際社会から非難を浴びていると述べました。その上で、アメリカはここ最近ユネスコ国連教育科学文化機関をはじめ、国連人権理事会などの国際組織を脱退し続け、気候変動枠組みのパリ協定、イラン核問題全面協議、中距離核戦力全廃条約、オープンスカイ協定などからも脱退している。このような行動は、一国主義と強権政治の本音を再び露呈していると示しました。
インドのラジナート・シン国防相はこのほど、中国と2国間で軍事・外交レベルでの交渉が行われていると述べました。これについて外交部の趙立堅報道官は1日、北京での記者会見で、現在、両国国境地域での形勢は安定的でコントロールできている。両国の国境問題における軍事・外交交流は順調だ。双方は交渉と協調を通じて両国間の問題を適切に解決できると信じていると示しました。報道によりますと、アフリカはアメリカで発生した白人警察官による過度な武力行使でアフリカ系アメリカ人を殺害したことに対し強い反応を示しています。これについて外交部の趙立堅報道官は1日、北京での記者会見で、中国はあらゆる形の種族差別に断固として反対すると表明しました。また趙報道官は、中国はアフリカの正義への呼びかけを支援・支持する。アフリカ側とともにあらゆる形の人種差別および人種差別と恨みを煽る言論に断固として反対すると強調しました。以上、今日のニュース担当星でした。